78.0FM。 サラサジの音楽とともに歩こう、ウォーキングサウンズ。首里出身の2人のドクター、田名武と比嘉明を中心に
首里城下町クリニックは地域の皆様が安心して通院できるかかりつけ医を目指しています。お体のことお気軽にご相談ください。医療法人朝の会首里城下町クリニック、電話番号 098-885-5000 番。新都心に雪が降る？南の雪氷、牛乳をベースにしたミルク氷とフルーツ、スイーツ、和菓子のハーモニー、食べた瞬間シュワッと溶ける新しい氷の魔法を体験してね。那覇市アジャ 1-15-1 南の雪氷新都心店。那覇のリゾート波の上海空公園、海水浴、ダイビング、シュノーケリング、バーベキュー、シャワールームに駐車場も完備。海空公園は那覇市内唯一のビーチです。那覇のベイエリアをもっと楽しむ波の上海空公園。10月2日火曜日1時を回りました。サラサジの、番組を始めさせていただきます今日は結構なイレギュラーです。皆さんお気づきでしょうか。はい、皆さんちょっと今あの YouTube ライブ、はい、そしてツイキャスであの見てくれている方はお気づきだと思うんですけど、はい、ちょっと今日はジンさんが、そうですね、はい、今走ってる途中だと思いますので、走ってるとお願いたい。はい、そうですね、はい、なのであの今日はあのお手伝いいただきます、みむさんです。よろしくお願いいたします。FM那覇スタッフの浅野みむです。今日はじんさんの代わりにお話をしていきたいと思います。よろしくお願いします、はい、よろしくお願いします、皆さんどうですか、あのタイトルコール女性の黄色い声でいかがだったでしょうかあれ一回やりたかったんですよ本当にサラサジのめちゃくちゃやりたかったんでちょっと今日は楽しいですね。あ、よかったですはい、そしてこうツイキャスコメントもいただいています。ヨンヨンさん、はい、ジンさん別品になってるって嬉しい。 ありがとうございます。伝えてきます。ちょっと性転換してきましたジンって呼んでいいですよそしてシュプリームさん、はい、東京のトイレより初見です。トイレで見てくれてるんですか。あ、そうなんですね、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。落ち着いてそして仙人さんからも初見です。ありがとうございます。初めてなんですね。初めてジンさんを見れないというのはちょっとなかなか悲しいので、これからも絶対見てくださいね。はい、はい、じゃあお届けしていきたいと思います。本当になんかもうさっき5分前ぐらいになって、はい、私もう出ることに決まったので。そうなんですよ、全く、ね、何を話すとか考えてないんですけど、どうですか、なんかいつもトークテーマを決めてますか、ジンさんと。ですね、最初の頃はやはりもう初めましてのことが多かったので、うん、トークテーマはもう必ず決めていってたんですけど、ここ最近はあの日常のあったことをなるべく話すようにしたいとかしてるので、そうですね、今日は2人でゆるゆるガールズトークしながら、そうですね、日常の話をしていきましょうか。はい、あのなかなかジンさんも常に言ってるんですけど、うん、あのガールズトークが聞いてみたいと。おお、いいタイミングじゃないですかなんかあのツアー中ですね、なんかそういう、はいはい、あのガールズでその後ろで乗ってた時に、うん、あのガールズトークは聞きたいから静かにしてるんだけど、うんうん、全然トークしてくれないって言っててあのじいさんね、ガールズトークはね、ガールズじゃないとトークしないんだよって言って そうなのみたいな、そう、一人でも男性がいるとしないんだよっていう話を。そうだな、そうなんですよ。いいですね、今日ちょっとガールズトークもしましょうかはい、ガールズトークといえば何、そうですね、恋の話とか多いですね。恋の話だったりとか、はい、あと、うん、なんか情報、グルメ情報の話とかも多くないですか。あ、多いです。あそこ美味しかったよとか、うんうんうん、ありますね。スズナさんはどうですか、はい、女友達とお話しするとき、はい、基本何の話題が多いですか。やっぱ恋の話多いですね。恋の話多いんだ、はい、なんかどっちかというとあの相談受ける方。おあ、でもあの決してあの恋愛が多いわけじゃないんですよ。あ、でも相談されちゃうタイプなんですね、はい、多分、うん、うんうんって聞いてるからなのかもしれないんですけど、契約すごい得意そうですね話したくなっちゃうようなオーラ出てるかもなんかびっくりした相談とかありました今まで。ですね、まあなかなか秘密ですね口が固いところもまたいいですねなかなか秘密。ちょさんはどういった、そう、なんか今なんか2人でこう、うん、ゆっくり話すことも考えたら初めてじゃないですか、はい、そうですね、それでこうガールズトークっていうのもなんか恋愛の話っていうのも面白いんですけど、絶対に面白いんですけど、鈴野さんのこう理想のタイプとかっていうのはどういう人なんですか。ですね、
私はあのお互いを思い合える相手だったらいいなと思っています。そうですね、もちろんあのなんていうのかな、自分のやりたいこととか相手のやりたいことも尊重することは大事なんですけれども、その中に必ず思い合う心があったら、なんていうのかな、あの理解し合える、一緒に歩いていけるかなって、まあ、ちょっとこの大人な感じの人がいいってことですね。年下とかよりは包み込んでくれるような、そうですね、しっかりした人、はい、でも今若い人どうなんですかね。若い人って言ったら私すごいあれですけど言い方あれですけど、でも今結構皆さんしっかりしてる方多いんじゃないですか。どうなんですかね、どうなんですか、この年上がいいとか年下がいいとかありますか。特にないんですけど、あのやっぱり仕事柄、あの年上の方とご一緒させていただくことの方が多いので、やはりそうですね、あんまり流暢に喋れるタイプでもないので、うんうん、どっちかというとやっぱり聞いてる方ですね。恋愛でも、はい、でも、そうですね、奥手の方なんですか。あまり行かないです、はい、自分から行かないです、はい、行かないですね。引っ張ってくれるような人がの方が、そうですね、好き、そうですね。外見的な好みはないんですか。外見的、涼しそうな感じの人涼しそうな感じか難しいですね。爽やか、ね、爽やか、そうですね。芸能人で言うと、芸能人爽やか、誰いっぱいいるんで、でも爽やか、誰だ。でも最近ですね、あまりテレビ見てないっていうのが現状でして。いないんですか、昔からこの人はファンだみたいな、アーティストさんとかでもこの人の顔が好きだなとかっていう人。でも何でしょうね、中学校とかよくテレビで見てた時は萩原正人さんが結構あの当時は爽やかだなと思ってて、今ちょっと渋くなってますよね。はい、なんかなんていうの、役柄も結構濃い感じになってるので、あ、なんか男性的な魅力が出てるなって思うんですけど、そうですね、ちょっとそうですね、はい。どうですか、ミムさん、どうですか、芸能人でですか。はい、芸能人、スターハンセンとか好きですよ格闘技好きなのでなるほどなるほど、見に行ったことありますか、格闘技。ありますあります、プロレスはよく見に行くんですけど。そうなんですね。今出てきたのがスターハンセンって恥ずかしいんですけどいやいやいや、いいんですよ。でも最近多いですよね、あの格闘技好きの女子も多いと思うので。そうですね、多いですね。私一回 K-1 を見に行ったんですよ。お、いいな、どこでですか。東京で見に行ったんですけど、あのたまたま知り合いからチケットをいただいて、5、6人で行ったんですけど、もうなんか音が痛くて、音が痛い、そう、見てられなくて、私痛くないのにずっと痛いっていう、やられてる人見ると自分が痛く感じちゃう感じなんですね。でもすごい遠かったので、すごいちっちゃかったんですけど、音だけはやっぱすごくて、音がすごい、バチンって叩く音とかで痛いとなっちゃう。そうそう、痛いと思って、もうやめなって思ってるそうですけど、まあ試合なのでね、もうやめてってなるもう先生、恋愛の話をしようとしたらその間にか格闘技の話になっておりましたけどはい、今日はこんな感じでゆるく、はい、ゆるくお届けをしていきたいと思います。はい、ここで一曲お聴きいただきましょうかね。はい、これちょっと先週も流したやつなのかわかんないけど、いいかな、ディーンで瞳をそらさないです。はい、お聞きください。サラサジの音楽とともに歩くウォーキングサウンド、サックスの鈴菜とギターのミムでお送りしますよろしくお願いします今日はちょっとジンさんが今もうちょっとで着くみたいなので、もうちょっとで、はい、それまで私がお届けしたいと思います。ちょっとさっきはガールズトークしてたんですけど、はい、なんか何話しましょうかっていう話を曲中にしていて、最近台風があったなと。そうですね、結構大きかったですよね。鈴菜さん何してました、台風の日。もうこもってました。こもってました。家の中でこもってたんですけど、あまりにも久しぶりの大きい台風だったじゃないですか。うんうん、台風ってこんなだったっけっていうぐらい、すごく家がちょっと揺れたりとか。揺れましたよね。びっくりしました。換気扇が落ちたりとか。換気扇落ちたんですか。ちなみに鈴菜さんお住まいはどこら辺なんですか。私名護市なんですよ。あ、名護なんですね。そうなんですよ。停電、地域によって停電したんですけど、うちの方は停電してなくって、ちょっと離れたところではもう停電と、うん、あとそうですね、浸水したところもあったらしくて、お友達とか車のガラスが割れてたりとか、なんか結構被害が大きかったので、
うん、木とかもね結構折れたりとか。そう、あの FM 那覇の目の前にある大きな木がびっくりしました。これ折れたんですよ。これ風ですかね。風で折れたんですよ。なんか本当に雷が落ちたんじゃないかっていうぐらいのバキバキさで、うんうんうん、そう結構太い木なんですけど、びっくりしました。鈴名さんは引きこもってたってお話されたんですけど、はい、うちはあの出勤だったんですよ。あの、はい、そうですよね。FM 那覇は災害情報をお届けしないんですけど。そうですよね。死ぬ者狂いで行きましたけど、タクシーももう休みだったりとか、うんうん、もう回線が混乱してて繋がりませんっていう感じで、もう何十件もかけたんですけど繋がらず、でうちは近いので歩いて来れる範囲なので、はい、歩いてここまで、大丈夫でした？もうびしょびしょだったんじゃないですか？看板も飛んでくるし、もうめっちゃびしょびしょになって初めてこう死ぬ気で出勤しましたね。命がけです。これ死ぬかもしれない命がけの出勤もしましたね。ついて、はい、でドライヤーで乾かしながらとか絞ってやってて、で9時か朝9時半からから放送をお届けしたんですけど、はい、放送中にこの木がすっごい揺れ始めて、あで本当にもう嵐のもうすっごい雨もバチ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 って感じで、はい、で放送が終わって次の放送までちょっと待機しようっていう瞬間にもうバキバキバキって音が聞こえて、じゃあ その瞬間を見たってことですか？瞬間は見れなかったんですけど、この音が見に行ったら折れてました、ね、折れてた。びっくりした。うわ、うん、でもなんかここまで折れるんだったらせめて放送中に折れてくれたらいいのに。まあターンできますからねカメラはね。そうそう、カメラがあったから。そうですね。いやでもこんな間近でこんな太い木が折れるなんてなかなかないですし、うん、本当にすごい小さい頃は結構ね細めの木はよく折れてたりとかしたんですけど、うんうんうん、ここ最近ここまで強い勢力の台風が沖縄直撃があんまりなかったので、うん、もう土曜日はすごかったですね。久しぶり、今までこうやっぱり今年多かったじゃないですか、台風来るよ来るよっていう話多かったけど、ね、結局来なかったりとか弱かったりとかだったので、うん、はい、すごいびっくりしましたね。ちょっと数ミリしてどっか行った感じですよね台風が。風だけ来てカーミーだけに、はい、今回は本当丸々かぶってしまって、うん、でも復活も早かったですよね。日曜日には結構晴れてもう太陽も出てたのでよかったけど、ね、日曜日私あのお仕事で名古屋に行ってきたんですけど、あららいらっしゃいますでしたね。名古屋でももう行く時から木がすっごい折れてるし、うんうん、もう全然あの道とかも塞がってるところもあって、はい、高速道路も閉鎖されてたし、そうですね、大変だなと思って。読谷の方とかは日曜日の、お昼まで停電してたみたいで、はい、あ、大変だ大変だ、やっぱ今あのでオール電化のお家とかもね、うんうんうん、増えている中でやっぱ電気ってすごい大事だなって思って、なんかあのやっぱりねコンロを IH にしたりとか、いろいろね湯沸かし器をこの電気にしたりとか、うんうん、まあ、もちろん車も電気だったりね今走ったりしてるんですけど、あのもともとこの持っているその車だったらガソリンとか、うんうん、あのガスコンロとか、うんうん、なんかそういったのは必需品としてちっちゃいのでもある方がいいんだなっていうことが、なんか停電を経験してなんかより分かりましたね。分かりましたね。スナさんはその時食事どうしてました？うちは停電しなかったので普通に作って食べたりとかいう感じだったんですけど、うんうん、やっぱその前にみんな買い込みするじゃないですか。なるべく手間がかからないものを買ったりするので、うんうん、でも結局電気がないと作れないものだったりとか、うんうん、お湯が沸かないとかだったりするのもあったので、うんうん、やっぱそうですね、本当になんかこの買い込んどくって大事だなと思いました、思いました。買い込んでなかったので、はい、でやっぱ翌日も大変だったんですよ。この日曜日もスーパーに行っても何もない状態 で、うんうんうん、ですよね、はいはい、お弁当イオンで買おうとしたらもう本当に何もなくて、はい、もうおにぎりさえもなかったんですよ。と思ってでタコライスが売ってたんですけど通常の半分ぐらいの量で値段はそのまま変わらなくて、そのまんま、あですごいもう一択それだけ、で本当に軽くてこれちょっと高すぎるでしょっていうぐらいの金額だったりとかして、うん、食料ちょっと買い込んどくっていうの大事なんだなと思いました。本当にもうなんか私も台風が過ぎて、ヨーグルト食べたいなと思って行ったらもう全滅でした。本当にヨーグルトとかその冷たいものが本当にもう全滅で、飲み物もなんか常備しておけるようなペットボトルとかも結構もうみんな売れちゃってて、もう本当に品不足になってるなっていう感じだったんですけど、本当にこう皆さんもね今後もちゃんとこう備えるっていうのが大事なのでしっかり備えていければなと思います。今ちょっと
今サテライトスタジオの方から外が見えるんですけど、はい、多分あれジンさんですかね。そうですね、ジンさん到着しましたね、はい、髪をなびかせてぜひいらしていただけたらと思います。寝起きなのかちょっと遅刻の言い訳から聞きましょうかね。お待ちしますよ。それではちょっとジンさんこの後登場いたしますので、はい、ツイキャスで今日は初めて見てくれている方も多いので、はい、やっとジンさんが。そうですよ。あ、ちょっとここでコメントだけ読ませてもらいます、はい、この後初めてのライブハウスの思い出を鈴名さんとちょっと特化していこうかなと思ってたんですけど、はい、うんうん、そちらについてコメントが来ています。はい、ペニンさんは初めてのライブハウスはジグザグジャズライブ、ジャズライブ、ジャズライブでした。でヨーヨーさん、初ライブは5年前にファジーコン、なんていうの、コントロール、ファジーコントロールっていうバンドでした。あ、ライブをしたんですね、ヨーヨーさんは。演者側だったっていうことですね。あー、あ、違う、なるほど。あ、違うんだ。あ、見に行って、今は活動今お休みしてるところですね。なるほど、なるほど、うん、ライブハウスってモッシュとかが怖いからそれまで行けなかったけど、それはなくてめっちゃ楽しかった。そのバンドのギターボーカルのジオンさん、ジオンは沖縄出身の方のライブに行ったんですね。へー、5年前。そう、ライブハウスってモッシュとか私も最初怖かったんです、はい、イメージ的に。はいはいはい。鈴名さんの初ライブハウスの思い出はどんな感じですか？私はですね、ちょっと東京に行ってたので、どっちかというとクラシック系でコンサートでホールでやることが多かったんですけど、うん、沖縄に帰ってきて、今はちょっともないんですけど、宝レコードさんの上にあった、名前なんですっけ、宝レコードさんの上にありました、ね、ありました、なんだっけ、なんだっけ今忘れちゃいました。なんだっけ、あれ映ったんですか、あれどっかに。いや、今もう別の、別の、そうですね、今は楽器だけの分もなってるんですけど、そうです、そうです、上がっていくやつですよね。すいません、ド忘れです。うん、ド忘れです。はい、初出演は多分そちらですね。出演がそれ、はい、はい、そうですね。で、初めて行ったライブハウスって、行ったライブハウスは、ね、初出演の日だったんですか？いや、あとその前に、東京でどっかあっちこっち行ったりとかはしてたんですけれどもそうですね、青山にあるライブハウスに行ったりとかしましたね。またこれを本当に記憶がそうですね。で、どっちかというとそのライブハウスよりもコンサートが多かったので、はい、沖縄で初めて行った大きいコンサートとしては、うん、ソニーロリンズっていうサックスプレイヤーがいるんですけども、来日と来沖していまして、高校確か2年生ぐらいだったかなと思うんですけども、コンベンションセンターでやったんですよ。沖縄で大きなところですもんね。はい、もうここでちょっとジンさんが到着したと思うので、はい、はい、一旦ちょっと曲を聴いていただいて、その後お届けしたいと思います。じゃあドアで旅立ちの歌です。お聴きください。首里出身の2人のドクター田名武と比嘉明を中心に、首里城下町クリニックは地域の皆様が安心して通院できるかかりつけ医を目指しています。お体のことお気軽にご相談ください。医療法人朝の会首里城下町クリニック、電話番号 098-885-5000 番。ん？なんだこの店は。飲み屋。バカだ、今朝の6時だぞ。らっしゃい、モーニングセットお酒2杯に1品ついて500円ね。何もかもデタラメだ。大衆串揚げ酒場足立屋。はい、山地。嫌いじゃないぞ、こういうの。はいはい、登場しました、じいさん。おはようございます。おはようございます、ミムです。ミムさんありがとうございます、本当に。なんかジンさんが別品になってるみたいなこととかなってましたね。はい、本当すいません、やっちまいましたね、私ね、はい、はい、まあこんな時もありますよ。なかなか聞けないガールズトークが、はい、ちょっと展開できるので、ね、まあ、入り口だけですけどね。はい、別に全然もっとやってもいいよ、うん、いやいや、髪の長さが同じでもじいさんは男性なのでこれはガールズトークは成立しないので、ね、ガールズトークは、ね、男子がいるとできないっていうやつですね。その話もしたのよ実は。昔ね、うんうん、なんだっけな、その鈴名もいたけどね、はい、女子ばっかりの車に乗って、うんうん、
なんかガールズトーク聞いてみたいからガールズトークしてってたら男子がいるからガールズトークはできないっていう話をされたね。それガールズじゃないからっていうね。そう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 でしたね、はい、ということで、すいません、はい、ミムちゃん終わり。はい、ごめんね。ありがとうございました、ミムさん。申し訳ない。お元気ですか、どうですか。どなた、私ですか。みんなね。みんな、はい。10月になりましたけど。そうですね。台風の話したしました。その前の木がね、すごく本当よ、なんていうの、雷に打たれたぐらいバキバキに折れちゃってて、私ちょっとすごいさっき来た時びっくりしたんですけど、あれ台風に乗っかって誰か折ったでしょ、本当に。いやいやっつって俺なんで俺が折るの。自作自演か。でもなんだろう、こんな間近でこんなに太い木がっていうのは初めて見たので、先ほど通りかかってる人も写真撮ってましたよ。うん、うん、木が折れてるところで、すごいね、本当びっくりしました。ただ、あんなに秋っぽくないって言ってる沖縄がですね、やっぱり台風の後にしっかり秋っぽい、空気になりまして、はい、涼しいです。今日涼しいね。でもまだまだ日焼けは大敵ですよ、うん、女子ね。女子は日焼けがね、はい、まだまだね、なるべくそのミムちゃんと、はい、鈴菜がね喋ってた流れに乗っかりたいんですけど、はいろいろ無理なんで、あ、そう、ちょっとね、ツイキャス、はい、ありがとうでも拾っていきたいんですけど、このローカルアイドル、沖縄のローカルアイドル OBP って何の略これ。アイドルってアイドルって聞こえる。 OBP ってなんか略じゃないの、沖縄なんちゃらかんちゃらとかの略じゃないの。なんかいっぱいあれなのかな。美少女プロジェクト。じゃあ何チームかあるってことですね。チームって言っていいのかな。何組かあるってことですね。応募した。いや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 。どっちに応募すればいい。いや、ああ、うん、ライブに行ってきたよ。どこでライブやってたんですかね。すごいね、沖縄美少女。なんか恥ずかしい、自分で応募するのは、うん、年齢とか別としてね、ちょっと人見知りするので恥ずかしい。いやすごいよね、なんかジャニーズとかでもさ、うん、なんか次戦他戦あるじゃん、うんうん、次戦する子いるじゃん、うん、でもさすごいよね。でもさやってみたいとは思う。待って、次戦したいってこと。違うなんていうの、応募はしないけどこういうのやってみたいなとは思う、うん、そうそう、だからそこを応募するまでの勇気はないけどやってみたいなっていうのを思う。だからできてる子たちはすごいんですよ、勇気もパワーもあるっていう。いやでもね、アイドル、うん、まあジャニーズも含めてね、そのいわゆるアイドルと言われる子たちはね、うんうん、すごいよね。見えない努力がね、うん、見える努力もしてるけどね、ね、何だったかな、俺何かのアイドルの練習風景を見たことがあるわけ、うん、天仏館で、お、はいはい、天仏館の天仏ホールの、向かい側ってなんかダンススタジオみたいになってて、ガラス張りで、はいはいはい、見えるのね、うんそのレッスン風景が、うんうん、もうすごいですよ。アイドルの子たちがそこで練習してて、いっぱいカメラマンいた。あ、何、女の子？ナップサック背負ったカメラマン、カメラマンたちが。ナップサックってリュックのこと？リュックね。ああ、リュックのことね。学生だよね、そのアイドルの子たちも。だから高校生とか学生なんだけど、うん、なんだろうな、なんサービスだろうね。ステージショーはほらいろいろあるじゃん、ちゃんと、うんうん、だけど、ジャージでダンスレッスン しとるわけ、うんうん、やっぱファンからしたらウハウハなんじゃない、それが。まあだからこの子たちが大きくなっていった時に、うん、なかなかこういう姿は今度は逆に見れなくなるから、うん、今から応援していこうってことなんだね。熱いファンですよ、すごいよ、うん、こんなカメラだけど、この距離ぐらいでこんなカメラで撮ってるからね。すごいでしょ、毛穴見られるよ毛穴。
いやいや、取られたことがないのでね、あれなんですけど。いや、取られたことあるでしょ。あ、沖縄美少女プロジェクトです。ありがとうございます、教えてくれてね、ありがとうございます。今年ローカルアイドルのイベントで日本一、あ、すごい、すごいですね、すごいじゃん。ほら、やっぱりやってみたいっていう人いっぱいいるんだよ。だからこうやってね、アイドルの方たちが、沖縄のアイドルの方たちが頑張っていったら、もっともっと沖縄の子たちも頑張りたいって。なんか AKB のチームで沖縄チームができるみたいなのって話しなかった？わかんない。でも AKB のこのチームの中に沖縄の子が入っているっていうのは聞いたことがある。まあじゃなくて沖縄で。ああ、そう、わからない。そうなんだ。 HKT とかってだってあれ博多でしょ。そうだね。だからこれの沖縄のチームができるっていう。もうさ、沖縄ってなんだろう。OKA か。もうさ、あれだね、 AKB の真ん中に K が入ってるから沖縄すぐだね。言ってる意味わかる？つけやすいねってこと。もう沖だもん、沖だもん。そうだね。あれ伝わったかな、大丈夫。いいね、うん、はい。あ、そう、なんか、はいはい、大きなポスターが後ろに、はい、ここですね、鈴菜のね、はい、後ろに来てますけど、ジャズイン南城ね、はい、そのサラサジ出させていただきますけど、これね、ちゃんと宣伝しないとね、怒られるんで僕らも。あ、すごいね、なんか新しいバージョンというか。あ、ちょっとまた違うね、ちょっと違いますね、これ。あ、古いやつだ、失礼しました。でも、はい、びっくりした、びっくりした。でも新しいのであるなと思ったら、そうそう、鈴菜のね、後ろのやつね。ちょっと待ちくださいね。はい。どうですか。あ、はい。じゃあ改めてね、ちょっと、紹介させてください。第12回ジャズイン南城、サラサジ出演させていただきます。たくさんね、アーティストも出ます。寄せ山さん、そしてディアマテスのバックでも、大活躍のエイキさん率いるビッグバンド、そして、アジアンジャズトリオ、ナンジージャズプロジェクト。これ個人的にはそれ気になってるんだけど、ナンジージャズプロジェクト。ナンジー出てくるでしょ、多分。出てこないかな。で、サラサラジね、司会、狩俣凛太郎さん。はい、ということで、10月28日、シュガーホールで、南城市文化センターシュガーホール特設、野外ステージにて、行われます。チケットのね、関係はまたいっぱいありますけど、前売り券2800円、ワンドリンク付き、当日受け取り予約券、3500円、ワンドリンク付き、当日券一般は4000円、学割が、大学生が、1000円、中高生が500円、小学生200円、未就学児無料ということで、ございます。チケットの問い合わせはシュガーホールにてよろしくお願いします。098-947-1100、 098-947-1100、 シュガーホールまでお問い合わせください。よろしくお願いします。鈴菜、お疲れ様です。はい。あ、それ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 、一番角っこのね、右上ね、黄色くなりましたけどね。はい、ということで、ちなみにね、その写真はね、石垣島でライブに行った時に撮ったんですけど、なんと台風だったよね。はい、撮影した数時間後に、暴風域っていう、とんでもない撮影だったけど、マジで風吹きすぎて風になびってた。こう扇風機なしです。扇風機なしね、うん、自然の風で。TM レボリューションじゃないっていう、ね、TM レボリューションやってた人いっぱいいたみたいよ、やっぱ。あ、そうなの。台風の時ね、危ないね。危ないけどね、楽しかったんだ、うん、やっぱみんな。あれでやったらいいのね。あーじゃあさ、風入りすぎて口の中あわーわーわーってなったと思う。いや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 、あ、でも、この筋肉はほぐれるのかな。
筋肉ほぐれ、あのほぐれる、口の筋肉がほぐれるかの前にいろんなもの口に入っても多分大変だと思う。あ、そうか。だからやっぱり危ないんですよ。危ないですよ、あのね、今回の台風は多分今年一番でした。あの久しぶりにちゃんとまともに台風、来ちゃって、沖縄もね、なんかお家の中でじっとしてたけど、お家の中でじっとしてても怖いぐらいの台風でしたね。そうそう、みんなお家が揺れてるって言ってたもんね、なんかやっぱり地震に慣れてないからお家が揺れるっていう感覚があんまりなくて、なんか台風で揺れるっていう感覚があんまりなかったので、そうそうそう、ちょっと本当にびっくりしました、うん、どっちも台風とこの揺れとどっちもちょっと怖かったですね、うん、いやいやもう本当に、そしてね、俺とすずのね、今週末にありますね、はい、那覇祭りに、D51 のバンドメンバーとして出演するんだけど、はい、8日の日ね、8日、10月8日8日ね、うん、またそうなんです、ね、25号がこっちに向かってるということで、もう本当にね、泣きたい思いですよ。本当ですね、あれしちゃあっち行けってやってほしいな、ちゃんと本当に私の肺活量足りるからフーフーしてもいやね、で、まあ10月は本当に沖縄は台風マンスリーというか、なんかどんどんやっぱり秋に向かっていってるね。昔はもう夏真っ盛りの時だったんだけど、26号27号の卵も、あるっていう話なので、ちょっとね今月は要注意。これも沖縄向かって、ああまだこれは卵だからまだ分かんない、まだ孵化してない、うん、そう。いやでも本当に多いですね、うん、最近こういうこの自然の、ね、脅威が多いですね。本当ですよ、うん、なのでもう、ね、とにかくみんなでね協力し合いながら、そして守りながら過ごしていけたらなと思ってます、ね。これね、俺ね、ちょごめんなさい、これ俺読めないんだよ。これ T シャツとかのメーカーのやつだよね、この名前って。シュプリーム、なんて読むんだっけこれこれなんて読むの、てシュプリーム、ありがとうございます。あ、すいません、なんか有名なやつですよね、めっちゃ。あ、シュプリームですって、ありがとうございます。ありがとうね、シュプリームさんね、ありがとうございます。ありがとうございます、そして待ってね、ヨーヨーさんもありがとうございます、はい、セブンスセンニーさんありがとうございます、はい、かな、はい、リーゴイチのバンドメンバーされてるんですか、はい、されてます、はい、スズナはねサラサジ結成してからちょっと参加して、もらったんだけども、そうですね、2005年から俺はギター弾かせていただいてますね。なのでお祭り系、県内のね、特に県内のお祭りとかだと、わりかし、バンドでやっていて、俺もスズナもね、よく参加しているので、よかったらね、見に来てください。沖縄の人、沖縄の方、シュプリーム、シュプリームさん違うんだったらね、内緒の時に会いましょう、はい。ちなみに一応ね、今年も12月1日、東京、12月2日、大阪で、沖縄は確か12月23日、はい、ツアーファイナルでね、バンドで行きますので、よかったらね、見に来てください。あれじゃないですか、12月23日ではクリスマスイブイブなので、イブイブ、はい、そこからイブに向けて盛り上がりましょう、みんなで。そう、確かね、新しいアルバムね、D51 のね、そう、先週ねちょっと紹介し忘れましたけど、レイトサマー、9月26日新しいの発売されましたけど、D51 の新譜ね、その中にクリスマスソングがあるので、おそらくそれやるんだろうなやるんだろうな、これからですね、はい、セットリストこれからですね、はい、ということで、
いろいろね、リゴイチまた県内のね、その各種 CM とかね、タイアップ、快進撃を続けておるので、僕聞いた話ですけど、ちょっとまだ言えないやつかもしれないんで言わないですけど、また、皆さんね、楽しみなやつが、ありますよ。俺いつも気持ちが先走っちゃってすぐ言っちゃうんでね、リゴちゃんの事務所の人に怒られるんで、いつも自社それまで言っちゃダメとかねなので、もう少しお楽しみにしていてくださいさてさて、なんかさらさじの曲をお届けしましょうか。はい、何がいいですか何がいいってよいしょ、じゃあ1,2,3,4 の、踊る曲がいいです。踊る、踊りたいの、すずなちゃん。みんなで元気になるために。みんなで元気。オッケー。ちょっと待って。いつもね、ちょっとね、さらさじその踊るのがね、わりかし多くないんでね、似たり寄ったりの選曲になっちゃうので、じゃあこれいきましょうか。よいしょ。それでは、少しですけどお届けしたいと思います。タラベリン待ち切りください。お届けしたのはサラサジでトラベリンマーチでした。フル南の雪氷、牛乳をベースにしたミルク氷とフルーツ、スイーツ、和菓子のハーモニー。食べた瞬間シュワッと溶ける新しい氷の魔法を体験してね。那覇市アジャ 1-15-1 南の雪氷新都心店。那覇のリゾート波の上海空公園、海水浴、ダイビング、シュノーケリング、バーベキュー、シャワールームに駐車場も完備。海空公園は那覇市内唯一のビーチです。那覇のベイエリアをもっと楽しむ波の上海空公園。はい、ということでエンディングでございます。はい、なんだか早いですね申し訳ありません。なんだか、あ、そうなんだってちょっと 今気づきましたね、まあ、10月入って、いろいろね、季節も大きく変わってきてね、体調崩される方もいるんじゃないかと思います、ちょっとそこら辺皆さん気をつけて、美味しいものをしっかり食べてね、栄養つけて、毎日、生活していただきたいなと思います。そして先週もお話ししましたが、ちょっとね、先週不具合あって止まってたみたいですけども、FM 那覇、現在はね、Ustream ではなく、YouTube 配信に、変わりましたということで、FM 那覇、YouTube チャンネルね、登録、ぜひよろしくお願いします。はい、ですね、
アルファベットで FM、うん、漢字で那覇と検索していただくと、うん、FM 那覇のチャンネルにフュンって行きますのでぜひやってみてください。フュンって言うかな。はい、言わなければ自分で言いましょう。フュンって、ね、はい、よろしくお願いします。はい、いいですね。今日は久々に黄色い声が、響きまくったサラサチラジオだったと思います。本当にね、ご心配おかけしました。はい、あ、シュプリームシュプリームさんありがとうございますね。フォローが私のツイッターってこと、ありがとうございます。チラチラ見てね。ツイキャスね、シュプリームシュプリームさん、改めて、ヨヨさん、セブンスセニーさん、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。はい、ね、僕がね、来てない間もね、みみちゃんと、鈴名の、ガールズトーク盛り上げていただき、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。はい、大丈夫ですか。いっぱいいっぱいコメントいただいて嬉しいですね。ちょっともう来週からみむちゃん入れた方がいいかもしれない。お忙しですよ。みむさん、あのね、なぜか、夜な夜なね、起きていろいろ作業をしている、私ですけども、本当にね、毎週日曜日夜中起き活の時間には、マジでテレビの前にいる感じで。お、夜な夜な何やってんですか。夜な夜ななんかいろいろしてますよ。あ、そうなんだ。それはもう皆までは言わないけども。なんだろうね、こう FM 那覇のスタッフとしてみむちゃんを見てるせいか分かんないけども、うん、おきかつにはねすごい天然キャラいるよ。え、どういうこと？ミムさんの中に。俺スズナ見てて天然キャラ慣れてるつもりだったけど、もうスズナなんか全然跳ね抜けるぐらいのねキャラクターの人はね。だって天然じゃないもん。いやいや、まあ、スズナがね天然か天然じゃないかまだ来週ねいろいろお話ししていきたいなと思います。皆さんもねよければ沖活、沖縄のねローカル番組ですけども、ぜひねテレビ番組、多分インターネットでね見れると思うので、はい、そこで、はい、探してみてください。はい、はい、違うねみゆちゃん見れるのでね、はい、お聞かせもよろしくお願いしますということで、はい、ということで、すみません、今週出番が短かったです。来週ね台風25号が沖縄に来てないことを願っていてください。それと、お祭りでね、那覇祭りで会える方はぜひ、お会いしましょう。はい、ということで、今週も、サラサジ、ギターはジンちゃんと、サックス鈴など、ミウちゃんで、お送りしました。それではまた来週火曜日にお会いしましょう。バイバイ。